シア。その昔、航海技術に長けた一部の人々が太平洋の大海原に新天地を求めてカヌーを漕ぎ出しました。彼らは長い時間をかけてたくさんの島々に広がっていき、やがて現在のポリネシア諸島を築いていったのです。そして今、そのカヌーはポリネシアを越え、日本という名の地平線へと航海を始めたのです。そのカヌーの名こそタバケレレアタ。カヌーの行く手を阻む激しい嵐や大波、その道は困難でしたが、漕ぎ手は恐れることなく貝を振るい、やがて太陽が星、月に抱かれて航海を続けるのです。大きな一つの星に導かれて。さあ、悠久の時を越え、はるかポリネシア諸島からこの江ノ島に、皆さんと一緒に船を漕ぎ出しましょう。
さて次にお見せするのは、私たちタバケレレアタが昨年演じてきたショーのハイライトをご覧いただきます。2015年平和東京コンペティショングループ部門におきまして総合優勝を果たしました演目「オフテタウ」より、植民地時代から現代に至るまでのタヒチアンダンスの進化をご覧いただきます。意志の伝達や表現、聖なる儀式に用いた神に捧げる踊りとしてのダンスですが、その魂の本質は今も何一つ変わることなく受け継がれています。そんなタヒチアンダンスの現代に至るまでの変化や進化をどうぞ皆さんもご一緒に体感してみてください。そしてソロコンペティション部門優勝者による素晴らしいソロダンスも続けてご覧ください。
まるで銀色に輝く鏡。朝は力強い生命力にあふれた眩しい太陽の光を、夜は青白く透き通るような月の光をその水面に映し出し、タヒチの豊かな自然の美しさを嘘偽りのない姿で映し出します。次にお送りする曲は昨年国内コンペティションで優勝、さらに本場タヒチで開催された大会オリタヒチヌイにおきまして2位を獲得。日本人グループとして唯一トロフィーを持ち帰りました作品です。さあ皆様、タバケレレアタのダンサーがタヒチの水にも勝る美しさで見せるバイマタおひな、どうぞごゆっくりお楽しみください。Mahana itepo ipo emo itemo fiti a iteata atauna ote uiha hingenera anatato evahine Una
このクラスはタバケのアシスタントインストラクターますみが教えている初心者のためのクラスです。タバケのショーにこのクラスが参加することはとても嬉しいことであり、他のクラスと同様私たちタバケにとってとても大切です。さあどうか大きな拍手で私たちタバケレレアタのビギナークラスをお迎えください。お送りします曲は「フラアワータウン」。お送りしましたタヒチアンダンスショー in 江ノ島、お楽しみいただけましたでしょうか。私たちタバケレレアタというグループは唯一無二のディレクター船長レギナー・リファウとともに同じカヌーをこぎ出し、今年で6年目になります。ダンスのためだけではなく、人間として大切にしていかなくてはならないたくさんのもののためにここにあります。もし皆さんがこのタバケレレアタに一緒に乗船してみたいなと思ったら、ぜひインターネットタバケレレアタと検索してみてください。そしてぜひ体験や見学にお越しください。お待ちいたしております。さあ最後に私たちがいつも心に刻んでいます、いかに時が大切かを表したダンスをお送りしてお別れをしたいと思います。皆様へ私たちタバケレレアタ一同より心を込めてバルルー
a drop. Oh, mommy, honey, for me, hit a drop. You get a little better when you listen to me. Ladies and gentlemen, my wife from Other Center, TAVAKE REREATA Tahitian. Ready? Mohi, mohi, dear mohi. Mohi, mohi, dear mohi.美しい。もっと大きくください。Now we'd like to bring out for the last time, ladies and gentlemen, TAVAKE REREATA!